東京都渋谷区にある渋谷スカイです。渋谷スクランブルスクエアにある展望施設です。渋谷最高峰の地上約230メートルの高さの屋上展望空間からは富士山や東京スカイツリーなど東京の観光名所を360度パノラマビューで楽しめます。カフェ&バースペース、お土産ショップも設けられています。撮影当日は強風により途中から屋上が締め切りとなりましたが、夕暮れの撮影ができたので良かったです。関連動画にて本編も公開中です。チャンネル登録よろしくお願いします。